日の面白雑学参戦。黒ヒョウの雑学。黒ヒョウには、ヒョウ柄の模様がある。真っ黒に見えますが、実はヒョウ柄があります。クジラの雑学。クジラは、腎臓が3000個ある。コウノトリの雑学。コウノトリは、鳴かない。代わりにくちばしを鳴らしてコミュニケーションをとります。いかがでしたか？意外だと思った方はグッドボタンを、知ってたよ、という方はコメント欄で自慢してください。